それはうつつか狭間の夢か、栄月をめぐり争う七人七鬼に最低者より知らせが届く。集えよ雑種、新たなる桃園の始まりだ。謎多き事の葉に導かれるがまま、彼らは未知なる戦いへと身を投じんとする。来たか、待ちくたびれたぞ。これで全員では始めるか。緊張せよ、月に群がる雑種ども。この俺が義のルーラーとして告げる。今この時より、貴様らの定めはこの英雄王が掌握した。その手で願いを叶えたいか、無二の栄誉へ至りたいか。ならばこの地でその意を震え、並みいる敵を残らず退けてみせよう。勝ち残った者には俺が褒美を与えよう。例えばそう、月よりも輝く願望期とかな。さあ、時は来た。ここに慶安親善試合の開幕を宣言する。うわさて、この状況をどう見る？どうもこうもないわ。ルーラーとやら、司祭を説明してもらおうか。まったく、サジにこだわるものよ。この俺に、死を抹殺に至るまで懇切丁寧に説明させるつもりか？まあ、尋ねるまでもないだろうが、あえて聞かせてもらうとしよう。王の手を煩わせるとは万死に値しようが、まあよい、俺の寛大さに感謝するのだな。聞くまでもないだろう、土帝。お前は事情を把握しているはずだ。ふん。主催、我らは試合を放棄する。その旨、他の陣営にも伝えおけ。何？我らが求めるのは栄月のみ。故に、願望期を求める由もない。不遜な物言いよう。求めぬというなら無理強いはせぬ。だが、一つだけ伝えておこう。下手な企みは身を滅ぼすぞ、雑種。神、いえ、神霊ですか。さような仕掛けまで施していたとは。さすがは兄上、感服いたしました。理屈の上ではたやすいものよ。あとは魔力さえ都合できればよい。かの神霊の力をもって栄月の儀に幕を引く。お前が下ろそうとしているのは、太古より恐れられるオロチの分け御霊。そんな化け物を御せるかどうか、これは何とも愉快なものが見られそうだな。黙れキャスター。貴様の不確かな言に踊らされるつもりはない。備えは万全だ。いざとなれば
霊脈を通じて干渉すればよい。英月で呼びし者は全てそれで事足りる。神霊とて変わりはない。大言相互にならないことを期待しよう。我が予測の中のお前はどうしてこうなったと頭を抱えているがな。今に見ておれ。答えよ英月。この一手にて勝敗を決する。どうしてこうなった。さても見事な伏線回収じゃないか。僕は感動したぞ、土帝。ここは闘技場の定をした檻であろう。神を捕らえて封じ、魔力を枯らすためのな。そして奴が封じられているのは、おそらく闘技場の地下。ほう、思いのほか勘がいいな。一言多いわ。ところで兄上、ルーラーとは一体。さようなクラス、聞いたことがありませぬ。七機の枠に収まらぬ特殊な英霊。私もそれ以上のことはわからぬ。そも英月の義と聖杯戦争とは、そのあり方も仕組みも大きく異なる。いかなる英霊が召喚されようとも何ら不思議ではない。ほう、思いのほか柔軟だな。だから一言多いわ。ですが、このまま伊吹童子の魔力を奪われ続けてもよろしいのですか。うん、神霊といえどはぐれははぐれ。魔力を奪われ続ければいずれ座に帰ろう。おそらくはルーラーとやらの狙いもそこにあるのであろうが、伊吹道場は英月の義の切り札。奴を失うわけにはいかぬ。親善試合とやらを勝ち抜けるのならば、また話は変わってきたかもしれぬが、まあ尋常の手では勝てぬであろうしな。ほう、思いのほか僕のことを分かっているようだ。まあいい。キャスター、貴様にも働いてもらうぞ。兄上、何をなさるのです。伊吹道寺を解き放つ。さすればこのふざけた試合を乗っ取ることもできよう。僕の予測はまず間違いなくろくなことにならぬと言っているが、まあ行間の賑やかしにはちょうどいいだろう。要は神である。命の群れ、儚き者、愉快愉快。そうさな、見えとするも。よし。いい、まだその時ではないと言ったのに勝手に出て行きおって。今さら何を言っている。最初に召喚した時からそうだっただろう。そもそもが自然神にして災害流の分け身玉なんぞ、従えようとする策がもうどしがたかった。奴を奪われた時点でおとなしく手を引いておくべきだったのだ。こら、そこの男子二人、いつまでも細かいことを気にしない。と、いけないいけない、
まずは闘技場のみんなに自己紹介ね。私、伊吹童子というの。それ以上のこととか動機だとかは今さら説明する必要もないわよね。この神前試合は私を封じるための儀式、そして私はそれを良しとしない。せっかく優しい勇士様に解き放ってもらえたのだし。そうよね、勇士様。もとい、安弘君。誰が勇士様だ。そして名で呼ぶな。元はといえば、貴様が勝手に我が元を離れたのが原因であろうに。だって面白そうだったんだもの。たわけたことを。俺が手ずから封じたものを雑種風情に溶けてたまるか。貴様、封の内から何か仕掛けたな。それよりもう、こうして無事に出てこられたわけだし、せっかくだから私も混ぜてちょうだい。私、江戸を沈めちゃったりしないし、全部終わったらちゃんと帰るしね。お願い。よかろう、伊吹童子、貴様の参戦を許す。そうさな、この際だ。全陣営まとめて相手にしてもらおう。こやつを倒した者が優勝。主催者権限で定めた特別規則よ。やったー、ありがとう王様。安弘君もいいわよね。いや、よくないが。このようなところで貴様に魔力を浪費されては。もう諦めろ、土帝。お前も十二分に思い知ったはずだ。あの蛇に命を下すなど不可能だとな。キャスター、貴様、僕は再三忠告しただろう。太古より恐れられし荒ぶる神、分霊といえど御しきれるかどうかと。まあ、僕もここまで手のかかる神霊だとは思っていなかったが、お互いに想定が甘かったと。現実を受け入れることだな。大丈夫大丈夫、そんな顔しないで安弘くん。魔力の消費がどうとか言ってたけど、そんな面倒なこと考えなくたってオールオッケー。この試合で優勝した暁には商品の願望機あなたにあげちゃうから。何？願望機そのものに興味とかないのよね。そんなことよりも、せっかく限界したんだもの、たっぷりじっくりこの時代を味わわなきゃ。それができれば満足かなって。もう好きにせよ、ルーラー。言ったわね。もちろん好きにするわ。さてと、見れば分かることは分かるけど、あえて尋ねてみましょうね。参加者の、そして客席のみんな、覚悟はいいかしら。よろしい。あなたたちの本気、私に示してごらんなさいな。さあ、心ゆくまでやりましょう。おいしい。それじゃまずはウォーミングアップから。コウニちゃんたち、おいでおいで。
じね。さ、もしかして力みすぎちゃった？ごめんね、次はもうちょっと加減するから。ひとまず満足。さて、次は何が楽しめるのかしら。やはり雑魚では相手にならぬな。腐っても心霊というわけか。前菜はもう十分よ、王様。そろそろメインディッシュを出してくださる？そう焦るな、たわけ。先方、参れ。待ってました。目にした刹那よりこの時を待ちわびました。神霊、伊吹道士殿、神面武蔵のこの二刀、大明神の巫女に届かせてみせましょう。できることなら、相手がもう少し消耗した状態で戦いたかったのだが、たまには難しいことを考えず楽しんで来いと言われてしまったのでな。遠慮なく楽しませてもらおうか。あははは、二人とも気迫十分。そうでなきゃね。最初の試合相手に名乗り出てくれてありがとう。私のわがままに付き合ってくれてありがとう。あなたたち大好きよ。それで王様、挨拶はこのくらいでいいわよね。そうよ、早くゴングを鳴らしてちょうだい。これ以上じらされたら、私。双方用意はいいようだな。ではいざ尋常に勝負。前衛のバーサーカー、後衛のアーチャー、いいバランスね。たっぷり味わわせてね。と、アーチャー、背中を任せます。ああ、了解だ。まだまだ勝負はここから。アーチャー、まだいけるわね。ああ、無論だ。侮ってくれるなよ、バーサーカー。そうそう、まだまだ。私も上げていくから、ついてきてね。受けよ。悔しいけど、防戦一方の。さすがは大名神の巫女ってことかしら。己の身を顧みろ、バーサーカー。ここは私が前に出る。ここまでね。悔しいけれど、私の負けです。残るは一人。降参する気はないわよね。ここまでか。おとなしく負けを認めよう。そこまで。第一の試合、伊吹道士の勝利。いけると思ったのだけど、我が刃届かずか。同感だ。だが、なんといったものか。これほどに高揚したのは久しぶりだ。ナイスファイトよ、二人とも。気が向いたらまた遊んでね。次はお酒の飲み比べで勝負っていうのもいいし、歌や踊りで比べ合うっていうのもいいかも。いつまで無駄口を叩いている雑種ども。次の試合の支度があるゆえ、即解散せよ。この後もまだまだ試合は続くわけね。なら負けたからには応援しましょう。敵も強敵揃いだろうが、貴殿ならば必ず勝ち抜けよう。ありがとう。よし、次も頑張っちゃおうっと。次は第2試合。さっき以上に楽しめる子が来るかしら。ではこれより第2の試合を開始する。時報よ、参れ。むむむむむ、こちらの二人、もしかして仲良くない感じ？だとしたら、何か。マスターのため、各々に力を尽くす。それで問題ないものかと。
我が刃、主の勝利がために。ああよかった。どうあれお互い気持ちは一つってわけね。安心しました。それじゃあその気持ちたっぷり味わわせていただくわ。では双方準備はできたな。いざ尋常に勝負。あらライダーくん、くんじゃないか。そっか。心得ています。かの神霊に痛烈なる一撃を。いや、もっと来なさい。マスターの願い叶えてあげたいんでしょ。うなるつむじ風、私たちを侮ったことどうか悔やまぬよう。行きましょうライダー。我が刃、蛇ごとき燃えぬ。そこまで。第2の試合、伊吹童子の勝利。私の勝ち。すっごくよかった。ありがとう、二人とも。申し訳ありませんでした、マスター。ああ楽しかった。次はどんな子たちが出てくるのかしら。いよいよね。王様、早く呼び込んでちょうだい。大将よ、参れ。お山の巫女よ、かような姿で相まみえようとはな。よもや英霊の身で神に対峙するなどとは思いもよらなんだが、神も魔も立ちはだかるならば斬る。おねぎび。お姉さん、さ、嬉しい。巡り合わせ、運命、縁、何でもいいわ。あなたたちにこうして会えてる。義に招かれた英霊二騎、いずれもうちのお山に縁深き子たち。召喚されての限界ってしておくものね。ありがとうパパ、ありがとう私の剣。こんなに嬉しい出会いなんだもの。うん、思い切って一肌脱ぐとしましょうか。ごほん、それじゃあ喜べ。なんと尋常ならざる神器。アサシン、我は我、共には戦うが手は貸さぬ。こらえの効かぬやつめ、くれぐれもここは壊してくれるなよ。では尋常に勝負。人のこらえを抗うことを許す。神よ、その荒ぶる魂沈めよ。我が体に宿り失臭、お前を超えられるとは思えぬが引きはせぬ。さあ眠れ、ひれ伏せ、命の群れよ。出し惜しみはなしだアサシン。我らの総力にてあの神を倒す。言われずとも。気をつけよアサシン、命を捨てるつもりか。その覚悟で挑まれば打ち倒せるはずもなし。相変わらずのデタラメぶりよ。あと一つ狂うてしまいとしよう。熟した、破れるわけには。我が剣届かなかったようだ。そこまで。第3の試合、伊吹童子の勝利。はあ、すっきり。あ
ッチのモードで暴れさせてくれて大感謝です。二人ともお疲れ様。本当によく頑張りました。親善試合最高ね。どの子たちもちゃんと勝負になっている。勝負が成立している以上はもはや結果は時の運なんて勝者が言うと嫌味になっちゃうか。でも本当よ、本当に私はそう感じています。その刃あとわずかで届いたでしょう。やれやれ、悔しいが負けを認めるほかないな。もう二人とも可愛いな。セイバー君もサブちゃんももちろん他のみんなも手強かったけど、腹八分目ってとこね。めちゃくちゃな。分け見玉の一つでこれだ。スサノオがオロチ退治に手を焼いたのもうなずける。何にせよ立ちはだかる者は全て下した。勝者は伊吹童子ということでいいか。ふん、甘いわ。最後はこの俺直々に裁定をくれてやろうの。わお、最高のデザート。あーでもこのボリュームは締めの一品かな。どちらにしても美味しそう。貴様を満足させるために戦うのではない。この俺が手ずから貴様を沈めてやろうと言っているのだ、悪心よ。ええ、そうこなくっちゃ。土帝、止めずとも良いのか。あの黄金の英霊は強いぞ。止めたところで効かぬのであろう。貴様がそう言ったのだ。おい、伊吹童子。ん？どうしたの、康弘くん。あのサーヴァントは強敵だ。貴様とて苦戦は必至であろうよ。かのオロチの分け身玉を相手に気を抜くななどとは言わぬ。だがここまで来たならば勝利せよ。思うさま蹂躙し真意を示せ。つまりはもうどうにでもなれだ。そうなんだ、康弘くんたら小物に見えて結構寛大。貴様といい、キャスターといい、なぜ私が召喚する英霊は皆一言多いのだ。だそうよ、キャスターくん。術者自身の気質が原因だろう。帰り見るべきはその愚痴っぽい性格だな。貴様ら。でもありがとう、康弘くん。力強い激励の言葉、胸に響いたわ。お姉さん元気出ちゃった。これは何としても期待に応えなきゃね。うん。よし、それじゃ行くわよ。ってちょっと王様？私、あなたと戦うんじゃなかったかしら？それなのにどうして私の前にはこの子たちしかいないわけ？思い上がるなよ。この俺が花から貴様を相手取るわけなかろう。貴様はまず我が手駒どもと踊るがよい。ああ、そういうこと。本当に意地悪なんだ、王様。いいわ、お望み通りたっぷりじらされてあげる。でもその分後でたっぷり楽しませてよね。約束よ。
待って、お掃除完了。それじゃあ、ねえ、そろそろいいでしょ、王様。私、もう我慢できそうにないかなって。神というのは、つくづくこらえがなくて困る。お、う、さ、まー、やっと来てくれた。ありがとう。あなたがたっぷりじらしてくれたおかげで、とびっきりのごちそうがさらに輝いて見える。まるで黄金にきらめいているかのよう。ああ、もう本当に食べちゃおうかしら。初めからこうしていればよかったのだろうな。そこに直れ、悪神よ。この英雄王が手ずから貴様を沈めてやろう。ええ、ええ、お互い本気じゃなくちゃ燃えないものね。楽しみましょう。この体、燃え尽きたって構わないから。大満足。ここに全ての勝負は決した。こたびの慶安親善試合、その栄えある勝者は伊吹童子、ついでにその従者2人。パチパチパチ、やったわね2人とも。従者、間違いではないだろう。結局戦ったのはあのオロチだ。伊吹殿、兄上、キャスター殿、実に実にお見事でございました。苦しゅうないわよ弟くん。あなたの応援ちゃんと聞こえていたわ。さてと、それじゃあお姉さんはそろそろおいとましようかしら。ようやく失せる気になったか。ふん、神霊に振り回されるのはコリゴリよ。もう素直じゃないんだから。でもおかげでお姉さん満足できました。お酒がなくてもこんなに楽しめるなんてねえ。かくて神は満たされ、消え失せる。終わってみれば無難な着地になったな。後の世の人間が好みそうな筋書きだ。確かにそうかもしれませぬが、この上ない結末とも言えましょう。うん、ひとまずはこんなところかしら。キャスター君、弟君、安弘君のことよろしくね。ほら、彼何かと苦労しそうだし、自分の悪巧みに振り回されて。またね。最後まで一言多いやつよ。いざいなくなってしまうと、なんだかんだで寂しいですね。うん、それはまあ。いや、寂しくないぞ、まったく。帰ってもらえて本当に助かった。二度と呼ぶか。ようやく失せたか。では改めて、土御門康弘並びにキャスターよ、よくぞあの悪神を沈めてみせた。ほんの余興の割にはなかなかどうして楽しめたぞ。約束通り勝者の栄誉、願望記を授けよう。だがその前に一つ言わねばならぬことがある。あの邪神めが暴れ回ったおかげで願望期にたまる魔力はわずかばかり減じた。何？慌てるな、粗骨者。
現じていようと莫大な魔力には変わりない。あらゆる願いとまではいかぬが、身の丈に合った願いであれば叶うとも。そうそううまい話はないということだ。残念だったな、土帝。元より願望機謎に期待はしておらなんだわ。そもそも莫大な魔力源であるのならいくらでも使いようがある。まあいい、好きにしろ。僕は記録を続けられるなら何でもいい。話は終わったか。では問おう。こたび無二の栄誉に至りし者よ、貴様らの願いは何だ。ああ、私の願いは、慶安親善試合はこれにて終幕。みんながそれぞれの居場所に帰って大団円のハッピーエンド。でもほんの少しだけ、それを寂しいと思ってしまったのです。栄月が得られずとも、願望機さえあれば陰陽の神に返り咲けよう。土帝はそう思っていたのだろう。だが実際のところはどうだ。奴が得たのは陰陽の神の地位ではなく、とんでもなく厄介な居候だった。それで いつになったら座に帰るのだ、貴様は。え？私が満足したらかしら。はいはい、ため息つかない。お土産買ってきてあげたからね。あー、ほんとお祭りって最高。お姉さんああいうの大好き。人のにぎわい、屋台から立ち上る匂い、そして何より美味しいお酒、やっぱりいいわ。伊吹殿、こちらの庭どちらに運べばよいでしょう。あ、本堂にお願い。付き合ってくれてありがとう、弟君。いえ、我々の中ではありませぬか。また何かありましたらば何なりと。馴染みすぎだろう。だいたい貴様、あの試合の折に願望機は私によこすと言っていたはず。それが蓋を開けてみればこのバカ騒ぎ、よくわからぬ霊気でフラフラと遊び回る始末。そうだっけ。お姉さん昔のことあんま覚えてないわ。うん、貴様もしや。大丈夫大丈夫。うん、願いを横取りしちゃった分はちゃんと手を貸してあげるってば。ほら、私にかかれば栄月の儀もう盤石盤石。貴様はな、目立つからな。策を巡らすには不向きに過ぎるからな。諦めろ、土帝。全てを覚悟の上で召喚したのだろう。願いを叶えたいのならば、なけなしの度量を示してみせるがいい。だから一言。いや、もう言うだけ無駄か。もうダメよ、そんな老け込んじゃ。美味しいお酒で若返りましょう。はぁ、本当にどうしてこうなった。